は航空学生による安心ドリルをお楽しみください。航空自衛隊のパイロットを務めます。航空学生として歴代先輩長野県県内教育訓練を受け将来空母の概念で戦闘機や飛行機などを操縦する戦闘操縦者となる制度です。この制度は昭和
重さは約 4.3kg です。ここからはパーカッションのリズムとフリュータイの大きなステージに注目してください。日本基地航空祭の開催を祝し、ご報告を捧げます。大きなお世話いたしますので、ご注意ください。
しまして第73期航空学園による阪神トリオ行事を終了します。Thank you.